わー、びっくりしたですね。おお、また、おお、大丈夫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 、もう、この場、撃って、この場、今、大きな虫が出ます。また、虫が出ます。また、虫が出ます。13の重要文化財、すべてが被害を受けた熊本城。天守閣は先月復旧工事を終え、まもなく一般公開を迎えます。ただ、元の姿に戻るのは16年後です。震度7の地震に2度襲われた益城町。新たな家も建ち始めています。508世帯が入居していた仮設住宅団地。住民のコミュニティ作りに取り組んでいた吉村静代さんです。高齢者の孤立を防ぐために活動を続けてきました。それぞれが主役でやっていくっていう。5年が経ち、住民たちはそれぞれの新たな住まいへ。吉村さんは今も絆を守り続けています。バラバラになりましたので、もう一度集まる場所が欲しいなということで、もう一回楽しい生活でありますように。お、ちょっと来た、ヘリコプターできた。しないで。皆さんの絆を大切にされて、コミュニティを作り続けて、大事にされ続けていますけれども、感じたことっていうのはどんなことがありますか？目に見えるハードな部分はもう本当に復興してるよねっていうふうに感じるんですけれども、やはりそれぞれの心の中はまだまだ復興はされてないと。皆さん方が安心してこう自分たちの今置かれている現況をこう話せる場所が あることが一番大事ではないかな。東海大学の学生800人が暮らしていた学生村。キャンパスは移転し、学生の下宿は小さなお弁当屋さんに。いや、本当にありがたかったんですよ。その当時のボランティアさんとか工事にね、携わっている人がね、支援をしていただいたんで、されるばかりじゃなくてしていく立場になれたらなっていう。200年の歴史を持つ温泉旅館は土砂に飲み込まれました。ああ、湯気湧いてます。湯気見えますかね。湯気湧いてます。これは何日かかってもいいから、これやってれば。ああ、僕も大丈夫ですね。3年がかりで土砂を撤去し再開した日帰り温泉。去年、旅館も一部が再開しました。復興という点ではどのあたりにいるというふうに？やっと半分かなっていうところですね。で、その間にもまた夏の豪雨や台風や、ね、新たな被災の方々が生まれてますし、まあ、私たち地獄温泉や熊本の経験が少しでも被災する方を減らし、まあ、減災につながることを祈りますね。崩落した阿蘇大橋は
それぞれの人がそれぞれの持ち場で頑張った証だ。これでまたみんなの笑顔に会える。阿蘇の山が喜んでいる、微笑んでいる。感謝。もう本当にコツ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 やってきてね、ここに来たんですもんね。ここに来ればその5年っていう時間の経過も見えるし、でもなんか自分の中での時間っていうのはなかなか進まないですね。先月開通した新阿蘇大橋。付近の土砂崩れで大和光さんが犠牲となりました。もうちょっとよかったのに。何かしら動いてないと落ち着かない、会えないですよね。触れることもできないし、話すことも何もできない、かけがえもない存在ですね。姿があろうがなあるまいが、我が子です。あ、また咲いとるもん。また咲いた。こっちとかみんな咲いてる。ああ、本当だ。去年は咲いてなくて、で今年咲いたわけでしょ。とまた来年が楽しみになる。光の名前が残るのかなって。後世にこういう熊本地震っていうものがあって、尊い命がなくなったって。